ダゾーンが野球一本の新プランダゾーンベースボールを発表。ダゾーンベースボールは月々2300円、年間2万7600円で、プロ野球コンテンツをすべて楽しめる新プランとなっている。春季キャンプからオープン戦、公式戦、交流戦、クライマックスシリーズまでをライブ配信、見逃し配信で見ること可能で、巨人のドキュメンタリーシリーズも視聴可能となっている。また、ダゾーンベースボールのスタートを記念し、2月29日までにご加入すると初月無料になるキャンペーンを実施している。どれだけ加入するか見物だね。スカパーの半額なんでしょう。広島だけ権利取れなかったんか、どっかに抑えられてるんかな。もともと野球が見たくて通常プランに加入してた人がこのプランに移行して、トータルの売り上げが減る可能性も高いんじゃないの。広島ホームは地元のテレビ局の未中継許可。これでまだ視聴ランキングでサッカー以下だと恥かくね。好きなようにセレクトさせてくれよ。日本代表野球、サッカー、中日、グランパス、スカパーのプロ野球セットでよくね。年間プランってことは月払いだけど1年間契約しないといけないってこと？オフシーズンの分がもったいなすぎるだろ。年間プランだったらトータル変わらんやろ。セリーグファンなので広島主催試合見られないのは困る。ご視聴ありがとうございました。